地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。魔性は俺たちのもんだ。奪おうとする奴はぶちのめしてやる。その粗暴な戦い方、無粋ですね。せめて散り際は私が美しく彩りましょう。この舞台は向かい風のようですね。その調子で行けよ。いつまでも突っ込まれ待ちではダメです。思いっきり行ってしまいましょう。この地の攻防は戦局を左右しよう。私たちで守るぞ。俺様が相手だ。覚悟しやがれ。もう生中じゃねえな。お前らも隙見せるなよ。これは今度の舞台は向かい風のようですね。やってられっかよ。ここは引いてやけだけだぜ。敵将打ち取りましたわ。今はこの喜びをかみしめましょう。なんと勇ましき戦ぶり。なんと壮麗な戦ぶり。行きますわ。この地の攻防は戦局を左右しよう。私たちで守るぞ。
終わったぞ、おめえ。なら交換しやがれ、あいつには。いやー、お花で、おめえ、この矢の雨では身動きもままならん。行きますか。ジジイ、ずいぶんお盛んじゃねえか。もう十分だろ。俺の弓で寝かしてやるよ。風よくが、息の違い思い知らせてくれるわ。我が族の遅れを取るとは、もう出直すしかないわい。今はこの喜びをかみしめましょう。おお、頑張ってんな。その調子でいけよ。来ましたね。あなたたちはすでに私の術中です。へえ、何を思わせぶりな。術だろうが策だろうが踏み越えてやるぜ。機は熟しました。トラ戦車部隊、進軍を開始してください。月影殿からの合図があったぞ。トラ戦車部隊進軍開始。くそ、俺としたことがまんまとはめられたか。よし、直ちに守備配置につけ、来る戦闘に備えるのだ。よし、ここで防御体勢を取るのだ。そうそうです。弓を始めてください。よし、諸葛亮殿の合図だ。みんな、敵軍に矢の雨を見舞ってやれ。えい、動じるな。慌てては敵の思うつぼだ。いきますよ。油断しましたね。伏兵部隊、今です。ようやっと出番ですね。さあ、ここから暴れさせてもらいますよ。あ、奇襲か。ジェ、正面から勝負に来やがれってんだ。あ、これ以上、孔明様、申し訳ありません。月影が引き出したか。しかし無理をさせてしまったようですね。行きます。私としたことがどこで計算を違えたのでしょうか。敵将討ち取りましたわ。今はこの喜びをかみしめましょう。あ、素晴らしく輝いていらっしゃる。さすがの腕前です。素晴らしいご活躍、
お見事です。さすがですな。俺の活躍の場残しといてくださいよ。守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。敵の痛いところをついておるか。狙うはあの木だ。行くぞ。なんと、これほど近くに敵が。みんな、義の軍勢を押し返すのだ。無理な局面だが、知略で跳ね返せ。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。やる。はい。行きます。守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。艦中を奪いぬのは無念。今は引くしかあるまい。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。やれやれ、やっと諦めやがったか。まあこれで一安心ってところだな。伝令、帝軍団の本陣に敵襲。敵将は甲虫の模様。なに？あのじじいやりやがるぜ。俺が行く。息子よ、ここは任せたぜ。父さん、待ってくれって。敵襲！
れやれ、嫌になるくらいかくしゃくとしやがって。どれ、ちっとだけあの世に行くのを早めてやるか。ムライ、なんだ。勝負あったな、若造。しゃあねえ、じじい、先に行ったぜ。秘書学園、この交換証が打ち取って、救国。花公園将軍、敵将甲冑に撃たれ戦死なさいました。え、父さんがウスタロまさかそんな、ああ、なんということだ。将軍を失った動揺は兵たちも同じでしょう。こちらは今とても戦える状況ではありません。一度撤退し防衛線を引き直さなければ。各ワイドの兵の指揮をお願いします。そうですね、私たちで少しでも多くの兵を守らなければ。さあ参りましょう、加工派殿。わかった。まさか花公園将軍が撃たれるとは。まだ信じられぬ、あのお方が。これはまずいことになりましたな。劉備は全軍を引き連れて漢中に侵攻している。縁を討ち取ったことで漢中を取れると確信したのだろう。おや、思ったより冷静でいらっしゃるようだ。花公園が命を落として用意してくれた状況だ。失敗はできん。このまま漢中に踏みとどまり劉備軍を迎撃する。芝居、慶州に動きがあればすぐに知らせよ。承知しました。劉備は帝軍山に構えているようだな。奴を完膚なきまでに叩き漢中を奪い返すぞ。今回の殿は張り詰めてるね。状況はまるで違うが炎上を思い出すよ。へい、いらっしゃい。
毎度どうも。皆に支えられ、導かれ、ここまで来たのだ。この大使、かな。ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。東西に挟まれようが。負けるかよ。ほら、相手の勝負には覚えがあるんでな。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。敵の痛いところをついておくか。行きますわ。狙うはあの地だ。行くぞ。私のトラ戦車をものともしないと。かえって共感を考えることにしましょう。敵将打ち取りましたわ。行きますわ。今はこの喜びをかみしめましょう。すごいな、さすがだ。立派立派。打ち取りましたわ。すごいな、さすがだ。
お見事な戦ぶり。ここは引かせてもらう。進め進め、我らが軍の屈強さ思い知らせてやれ。今はこの喜びをかみしめましょう。いや立派立派。策は不要でござる。拙者が今ここで飛行を打ち果たさん。行きますわ。喜びをかみしめましょう。すごいな、さすがだ。感服つかまつった。これぞ武の神髄。上皇殿は窮地を脱したか。さすがだな。では俺はこのまま守りにつこう。漢中を治めるべきは劉備殿よ。勧誘の軍など追い返してくれる。その思い上がり消費千万。不満のまま我が刃の露と消えるがいい。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。行きますわ。
誰かの間違いだ。敵将撃ち取りましたわ。今はこの喜びをかみしめましょう。いや立派立派、すごいな、さすがだ。短期で乗り込んできた弾力は認めよう。だがその程度で動じる俺ではないぞ。どうして思うように体が動かないの。目の前に未成年の死神がいるのに。やめて。行きますわ。はいよ。よし、直ちに守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。残念だけどこれ以上は無理みたいだね。というわけでさようなら。敵将撃ち取りましたわ。迷いのない戦ぶりですね。そのうち行きますわ。うちに羨ましく感じる。はっはっ、行きますわ。お見事な腕前、それがしも習いましょう。こうまで戦況を覆されるとは。悔しいが引くしかあるまい。すぐそばにいたが馬長を引き裂けなかった。まだ悪夢は覚めない。今はこの喜びをかみしめましょう。捕まつった。これぞ武の神髄。くださいました。私たちは今宝生が率いる軍団と交戦中です。彼の策は大変厄介です。打ち破るためどうか知恵をお貸しください。なるほど、堅実な手ですね。敵の策に用心しつつ進めましょう。おお、援軍が来てくれました。これで私たちの策にも幅が出るでしょう。敵陣に乗り込むぞ。やるからには徹底的に蹂躙しろ。宝生はこのような手で来ました。我々はどのように動くべきでしょう。
なるほど、堅実な手ですね。敵の策に用心しつつ進めましょう。人生はこの世。様子見といったところですね。息切れしてきたな。行き倒れる前に戻って補給だ。宝星はこのような手で来ました。なるほど、堅実な手ですね。敵の策に用心しつつ進めましょう。なるほど、堅実な手ですね。敵の策に用心しつつ進めましょう。おお、援軍が来てくれました。これで私たちの策にも幅が出るでしょう。敵陣に乗り込むぞ。やるからには徹底的に蹂躙しろ。宝星はこのような手で来ました。我々はどのように動くべきでしょう。なるほど、堅実な手ですね。敵の策に用心しつつ進めましょう。息切れしてきたな。行き倒れる前に戻って補給だ。宝星はこのような手で来ました。我々はどのように動くべきでしょう。なるほど、堅実な手ですね。
敵の策に用心しつつ進めましょう。破られたくて出てきたのか。妙な趣味だ。最新の演技で終わらせましょう。素晴らしく輝いていらっしゃる。
崩すとは、この報い必ず受けてもらうぞ。敵将討ち取りましたわ。今はこの喜びをかみしめましょう。お見事な腕前、それがしも習いましょうぞ。感服つかまつった。これぞ武の神髄。おお、宝星が引いていきます。おかげで助かりました。感謝します。様の邪魔する気だな。そんなの絶対許さねえぞ。よし、直ちに守備配置につけ。来たる戦闘に備えるのだ。目障りなとこは潰しちまうか。お前らついてこい。戦ぶりですね。そのお力、時に羨ましく感じます。
様が騒がしくなってきたの。そろそろ頃合いじゃな。わしは引くぞ。待て、コーチ。あいつは父さんの仇。なんで逃がさない。腰の甲では押し切れんかい。無念じゃのう。あの者の具がおったと命があっただけよしとするかの。敵将討ち取りましたわ。あなたがいなければ今頃俺も。あの、本当にありがとうございます。言ったようです。こんなんではありませんわ。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。よし、直ちに守備配置につけ、来たる戦闘に備えるのだ。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。行きますわ。俺様が相手だ。覚悟しやがれ。なんと壮麗な戦ぶり。昨日の酒が残ってただよ。次こそはてめえをぶっ飛ばしてやる。狙いは定まった。敵の足場を崩し全員を損。引くか。今はこの喜びをかみしめましょう。いいぞ、その調子だよ。いいもの揃ってますよ。ありがとうございました。銃は渡せぬ。皆の必ずやシード剣。守りは我らが受け持て。決して何者にも抜かせはせぬぞ。どこからの戦は気楽だ。
こちら、なんか杖みてえだな。強くなければ敵とは言えぬ。これは今度の舞台は向かい風のようですね。守りは性に合わねえんだな。やるからには絶対に抜かせねえ。なんと壮麗な戦ぶり。いきますわ。敵を蹴散らせ。我らの進む先は誰にも阻ませぬ。その調子だよ。あとは這い上がるだけ。どん底からの戦は気楽だ。こちら、なんか杖みてえだな。高祖ゆかりの地を追われる。だが、私たちの道はまだ終わりではない。敵将、討ち取りましたわ。迷いのない戦ぶりですね。そのお力、時に羨ましく感じます。でね、繁盛が関羽の軍に包囲されました。ここまではわしの絵図通りだ。ならば関中にもう用はない。なんとそういうことですか。関中を餌に関羽を連れとは、さすが曹操殿だ。関中の戦はここらが潮時であろうな。曹仁、お主は満朝と宝徳を連れ先行して繁盛救援へ向かうのだ。承知しました。関羽の勢い、必ずや自分が止めましょう。軍神関羽、死力を尽くさねば勝てぬ相手か。それがしも花公園殿のように死の本分を全うせん。花公殿、わしらも準備が整い次第繁盛へ向かうぞ。いや、毛徳、お前は休め。短期間で関中と合肥の間をチョークし厳選したのだ。さすがのお前も疲れがにじんでいるぞ。書こうと縁も言っていたろう。もう無理はするなと。慶州は俺たちの手で決着をつけるぞ。毛徳には戦勝の宝刀外貨だけを聞かせるのだ。わかった。ならばお前たちに任せよう。今こそ軍神関羽を討ち、乱世の均衡を打ち破るのだ。